いちか。ハロー。おい。今日はちょっとおめかしさせてもろて。かわいいね。かっこいいのつけてるやん。うん。Every night, everybody say. 歩き出す？歩いちゃいたい？早くここ来たね。寝返りしたい。早く寝返りしたいよ。そうか。頑張れ、いちか。寝返りがしたいんじゃ。かわいい。ねか。ゴテロン。しゃっくりか。大丈夫？しゃっくりなおでございました。ゆうひなたチャンネル。ごちゃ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 。しゃっくり止まらんな。大変や。大変やな。大変だね。出て止まる？出て止まる？お、気合か。気合で止めた？止めた？ちょっと出てるか。怒ってますね。はい。もうやんね、しゃっくりしんどいよね。わかるよ。大丈夫？怒ってる。もうすぐ止まるよ、きっと。止まらないね。怒ってます、うちの一から。元気よくね。しゃっくり出た、怒ってる。止まった？止まらへんな、全然な。苦しいな。頑張れ頑張れ。大丈夫だよ。もうすぐ止まるよ。もうそろそろだよ。ゆうひなたチャンネル。
こっち向いて。イエーイ。ご飯。さて、今年の水着はどんなんですか？水着見せて。じゃじゃーん。今さっき日焼け止め塗ったからね。およ。気持ちいい。気持ちいい。気持ちいいですね。冷たい？寒い？大丈夫？気持ちいい。わお。ピンクの水虫この中入れて。これ出てくるんだよ。出てくるんだよ。じゃあ見て、アイスクリーム。ぼよんぼよんない。アイスクリーム。ぼよんぼよんのアイスクリーム。はい。ぼよんぼよんアイスクリームどうぞ。ぼよんぼよんアイスクリームはいかがですか？食べていいよ。どうした？ひなたチャンネル。気持ちいいですか？パパカメさん。あ、パパカメさんやって。ピピー。プーカプーカ。おお。あ、やばいやばい。なんか水が。パパが溺れてる。かっこよかったさっき。かっこよかった？しーちゃんちゃんと髪の毛当ててくれんねんけど。危な。パパ溺れそうやったな。上向きカメさん。上向きカメさんやで。息ゆひので。ぷかぷか。ぷかぷかぷか。重たそう。あ、やばい。やばい。やばい。死ぬ。上がれないよ、いいちゃん。介護なっとんね。お腹になんか入れる。介護や介護。おお。おお。何？危な。ありがとうございます。お、ゆうひのなんかボヨンボヨン。はい、バタ足。レディーゴー。ふえーってするね、いつも。せーの。見てくれてありがとう。チャンネル登録して